の高花、お見せしましょう。次はあの辺りのいたずらおば。天狗の高花、お見せしましょう。空、海からお任せください。爽快に笑い、痛快に遊び、愉快に学ぶ、クラマの天狗、ここに存在。そんなに遊んでいいのですか。空から決めまお任せください。柱よりも素早く、タヌキよりも変幻自在、そして何より天狗以上の天狗感、すなわちこの私、鞍馬の山の牛若丸なり。楽しい。天狗の高花、お見せしましょう。天狗の高花、お見せしましょう。天狗の高花、お見せしましょう。お任せください。はっはっはっは、ポンポポリン、痛快に遊び、クラマの天狗、ここに存在。そんなに海から攻めますか。自在天眼。天狗が山にしかおらぬとでも思うたか。これが私の全力の水遊びです。天狗の羽打は新しま風。液体天狗。天狗の高花、お見せしましょう。あの敵、私より強くない。空からお任せください。天衣無縫の天狗石、いざ尋常にお見舞いいたも。ポポリン、はっはっはっは。自在天眼。天狗が山にしかおらぬとでも思うたか。これが私の全力の水遊びです。天狗の羽打は新しま風。愚かな人間を懲らしめるのも天狗の役目です。水着に着替えたら、不思議なことに修行時代の私に近づいてしまったようです。鞍馬の山では、遊びこそが修行であると教えられました。ゆえにこれが今の聖堂。ある人の牛若といっぱい遊んでくださいますようお願いします。私もやっと本調子になってきました。他の皆様に負けてはいられませんので、この辺りで衣替えおば。こそこそと、うん、冬毛から夏毛に変わったような気分です。はあ、目のやり場に困るとは、おかしなことを申される。私としては普段の甲冑よりよほどギュッとしてきちっとしているように思うのですが、特に、ええ、胸のあたりとか。アルスタの、もっと自在に遊ぶため
つまりはもっと修行に励むため、より天狗らしい格好になってみました。これで森の木々の上も、霧にけぶる湖の水面も、新たな遊び場です。さあ、アルシとの、一緒に遊び尽くしましょう。ここまで私の遊び、修行に付き合ってくれたものはお山の動物たちの中にもいませんでした。心から感謝いたします、アルシ殿。そしてできればこれからもずっと。お、相変わらずお前は大きいな。お前ほど大きければ歩いて向こうの島まで渡れるのではないか。よし、物は試した。肩車をしろ、日立坊。おっと、名前を間違えてしまったかな。いや、間違えていないのかな。お前はどう思う？ん？エレナ殿が私を見てはすごいマハトマを感じるなどと言ってくるのですが、マハトマとは一体何なのでしょうね。ワンワン、あん、ワンワン、ワン。無口な狼殿です。それともやはり言葉の問題があるのでしょうか。え、ああ、私の動物会話はフィーリングで何とかしているだけですので、私、天才ですから。